慶応3年、今から150年前、神戸に港が開かれました。以来神戸は西洋に対する窓口として、洋風生活文化を先取りするファッション都市へと発展してきました。そこから神戸ならではのモダンでハイセンスな地場産業が生まれたのです。神戸の東遊園地に石造りの顕彰碑があります。日本近代洋服発祥の地と記されています。神戸開港以来、ヨーロッパの人たちの身だしなみを間近に見ていた日本人の中から、洋服作りに挑戦する人たちが生まれました。明治2年、英国人カペルが居留地に開業したのに続き、泉小十郎が元町通りに開業、オーダーメイドの神戸洋服の始まりと言われます。明治5年の太政官布告、西洋に追いつけ追い越せという明治政府の号令のもと、洋服着用が推し進められました。当時特権階級の人たちにとって、洋行は大きなブームでした。ヨーロッパ向け船舶の出発点、神戸はにぎわいました。西洋に憧れる洋行族にとって、ヨーロッパ直伝の神戸洋服を元町通りのテーラーで新調することは大きな魅力であり、誇りでもありました。やがて神戸洋服は西洋の模倣から離れ、日本人独特の繊細な感性と緻密な技術に裏打ちされた神戸洋服へと発展していきました。昭和に入り、会社勤めの人が多くなると、既製服を売る店も登場。元町通りには洋服店が軒を並べていました。長い歴史の中で育まれた神戸洋服、全国的な紳士服技術コンクールでも多数の職人たちが上位を独占しました。歴史と伝統、そして高い技術は今も受け継がれています。神戸洋服ってね、もうお客さんがそれなりにポリシーをしっかり持ってはるんですよ。私なこの服が似合ういうことをしっかり持ってあって、それにお答えするだけの技術だから、神戸洋服って押し立てがいいんですよ。仕立てが神戸洋服は職人一人で仕上げる、通称丸縫いが基本です。人間の体型は採寸表の数字だけでは分かりません。長年にわたり培われた職人の勘が最も大切だと言われます。こう横を引っ張っても縦を引っ張っても伸びないんですよ。どうするかというと、こう端数を引っ張るんですよ。これね、これを引っ張ってやったのが癖取りなんですよ。こう癖取りで体に沿った曲線が生まれます。ウエストのところはちょっと伸ばすようにして、ここまで追い込んでくるね。で、ここを肩甲骨、ここをの伊勢込み、これが伊勢込みなんです。
伸ばして伊勢コン。プレスによる大量生産と異なり、決して型崩れしません。服を一着作るにはおよそ10日かかります。6万針をほとんど手仕事で行います。バスケ人、馬の尻尾の毛を縫い込みます。ふわっとした仕上がりになくてはならないものです。服作りのポイントは肩、襟、袖の3箇所です。襟の型崩れを防ぐためハの字に縫っていきます。ハザシと呼ばれます。これが上襟で、これも3枚あるんです。この中にちょっとここへ薄い毛陣を入れて、からくろを添えて、これフェルトみたいな切れなんですよ。あの指先が針がちょこっと刺さるんですよ。で出具合をそれで感じて、ここへか真っ白けになってるんですよ。肩はどうフィットするかで服の良し悪しが決まる最も重要な箇所。日本人に多い猫背に合わせて前肩に作ります。これは今度はこっちはこっちにすごき出すんですよ。こう首がこう入るからね、こうに。で今度は肩のここにはこっちにこうすごく、だからここが一番谷になるよ。袖をつけます。この糸を引っ張るとこう状態で、ね、はい、でこれで伊勢の量を決めるわけです。だいたいこのポイントがこう4つぐらいあるんです、はい、これをできるだけ合わすようにして、多少は狂いますけどね、5センチ、ここが1センチ、下袖が2センチで計5センチ。だけ大きいもんをこう見せ込んで、で美しさを膨らみを出すためにね、機能的にかつ美しく、袖付けのポイントです。袖ってこれわりかし重いもんですよ。袖の重みで下がってくるから、その分下がってくる分だけ最初から上に上げとく。微妙な調整を繰り返します。体に染み込んだ技と経験と勘を駆使して仕上げます。前で取った針の横にこれが定規になるように、こうカクカクカクっとな、親指の爪だけね。オーダーメイドの神戸洋服はハイカラ神戸のエッセンスが詰まった地場産業なのです。